こんにちは。今日はうちで使っている IKEA の商品を紹介したいと思います。観葉植物関連のものがほとんどですが、そうじゃないものをアレンジして使っているものもありますので、ぜひ最後までご視聴ください。私は IKEA が大好きなんですけど、今回改めてどんなものを持っているか見直してみたら、結構持っていることが分かりました。カテゴリー別に紹介していきたいと思います。IKEA のプラントポット鉢カバーはセラミックのものが好きで、中でもこのムスコットが特に気に入っています。私はハイドロカルチャーで植物を育てているんですが、普段よく使っている透明のインナーポットとサイズがぴったりなので、このムスコットは数えてみたんですが、なんと19個持っていました。次によく使うのがこのパパヤです。小さめのインナーポットを使うときにこれを使っています。基本的に白い鉢が好きで、持っている鉢カバーは白が多いです。このモンステラが入っているちょっと大きめのドロームスクは色違いの青も持っています。最近 IKEA に行った時にこの鉢がセールになっていました。前からデザインがいいなと思っていたんですけど、ムスコットに比べるとちょっと値段が高めだったんですよね。今回セールになっていたので2つ買っておきました。オンラインショップにはもうないので、多分もう販売終了になったんだと思います。このバスケットのようなハンギングプランターですが、2021年に多分販売終了前のセールだったと思いますが、すごく安かったので2つ買いました。下の段には3種類のシャクボサボテンを入れています。上の段には今はスキンダプサスのエキゾチカのカッティングを水差ししているものを入れています。IKEA のマクラメハンガーはデザインがとても可愛くて気に入っています。ただちょっと長めなので、今写っているのは上の方を結んで短くして使っています。プラントスタンドはいろんなデザインが出ていますが、このサツマスは結構前からあるタイプで、多分2021年に買ったと思います。キッチンの横にある南向きの窓の近くに置いているので、日差しに強いタイプの植物を置いています。このスタンドは去年買ったんですけど、2つ並べて使っています。私の組み立て方が悪かったのか、そういう作りなのかわからないんですけど、サツマスに比べるとちょっとグラグラしていて安定が悪いなというのが難点です。
これはスタンドではなくてバスケットなんですけど、鉢カバーの売り場にあるもので、鉢カバーですね。ただ私は今バスケットとして使っているので、このカテゴリーに入れておきます。内側にプラスチックのライナーがあって防水になってます。見ていてわかると思うんですが、私ラタン家具がすごい好きなので、このスタンドは初めてお店で見た時に一目惚れして買いました。これは子供用のスツールなんですけど、ちょっと高さを出すのにスタンドとして使えるなと思って買いました。もう少し薄い色の木なんですが、これは DIY でステンを使って少し色を濃くして、さらに足をスプレーペイントで白く塗り替えてデザインを変えました。このキャビネットは2020年に買ったキャビネット第1号で、形、色に一目惚れして買いました。グリーンハウスとして使おうと思って買ったんですけど、買った時は知らなかったんですが、 IKEA のゲラスキャビネットをグリーンハウスにするのがすでになんか流行っていて、Facebook や Instagram でそういうコミュニティがあって、いろんなアイディアがそこで見れるんですよね。で、私もそれを参考にして育成ライトをつけたりとか、ペグボードを取り付けたりとかしました。ちなみにちらっと写っていたこのぬいぐるみも IKEA で買ったもので、子供のおもちゃ売り場で限定品として売られていたんですが、うちの犬のおもちゃとして買いました。そしてこれがキャビネット2号3号です。色が薄い黄色か濃い色しか売ってなくて、どうしても白が良かったので黄色を買って組み立てる前にスプレーペイントで白に塗り替えました。で、先ほど言っていたインスタグラムのコミュニティなんですけど、 IKEA グリーンハウスキャビネットというアカウントがあって、 IKEA のキャビネットを使ったいろんなグリーンハウスが紹介されています。実はそこで私のこのキャビネットも紹介されたことがあるんです。2階にはキャビネット4号6号があります。なんでこんなにキャビネットがあるのと思うかもしれませんが、すごく乾燥しているところに住んでいるので、湿度を好む植物はキャビネットの中で育てるようにしているからなんです。なのでこんなに増えてしまいました。レトルフ以外のキャビネットは全部ペグボードを取り付けています。ペグボードにはスコーディスシリーズのアクセサリーを使っています。シェルフの右側にある小さくて薄い棚のようなものがあるんですが、これは蓋付き小物入れの蓋だけを小さい棚のようにして使っています。透明の小物入れの部分はこんな風に高さをつけるのに使ったりしています。これは旦那さんがいろんな道具を木目調のペグボードを使ってオーガナイズしているんですが、一番上にあるのが蓋付き小物入れです。これは蓋がグレーのタイプですね。私が使っているのは白の蓋のタイプです。先ほどの透明の小物入れはこういう風に白い小物入れの中に入れて使ったりもしています。このガラスドームがかなり気に入っていて、湿度を上げて小さいものを育てたい時にすごく使えるんです。これはペパロミやタートルを切って増やす時に使っています。切ったものをラバロックやゼオライトなどがミックスされた石の上に並べて、二重の鉢の底に水を入れておいて、このドームの中に入れてほぼほったらかしの状態でここまで育ちました。最後にその他私が愛用している IKEA の商品を紹介します。このフロアランプがもともと旦那さんの、
ベッドの横に置いてあって本を読む時に使っていたものなんですが、今は旅行中の友達のアロカシアを預かっているので、育成ライトを当てるために使っています。このカートはもともと黄色だったものをスプレーペイントでグリーンに塗り替えたものです。一番最初に出てきたキャビネットと似たような色なんですが、この、グリーンがですね、私のすごい好きな色で、結構うちの中にはこの色のものがたくさんあります。後でもう一個違うものも出てきます。このスポンジはもう結構前から使ってますね。なんてことないスポンジなんですが、白いのが好きなのと、あと3つ入って2ドル49セントなので、惜しげなく使えるので気に入ってます。これはオイルとビネガーを入れるものなんですけど、私は料理でよく使うオリーブオイルとごま油を入れてます。最後はハサミです。はい、出てきました。この色です。はい、これは色が好きというだけの理由で買いました。もともとこの濃い、グリーンの色の方も持ってたんですけど、可愛い色があったのでもう一個買っちゃいました。ということで、今回はうちで使っている IKEA の商品をカテゴリー別に紹介しました。いかがだったでしょうか。皆さんはどんな IKEA 商品がお気に入りですか？コメントでぜひ教えてください。はい、今日も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。